誘拐、拉致。本当に驚きましたね。バカデカ特会 G が背後から忍び寄って、引っ張られたり殴られたりね、驚きましたね。思ったより運転が快適だったというところもご留意いただきたいですな。バカデカ特会 G が謎のさんの体感がゆえなのか、運転にブレがなさすぎて、ものすごく快適な運転だったっていう。もちろん、一末の恐怖はあるものの、響きが良くないですけれども、誘拐のプロの可能性があるという。バカデカ特会 G がもう、お手上げでございますな。違いこどこ今日も可愛いね、違いこ。